なんかもう家の中のものがどんどん壊れていくんだけど、この前冷蔵庫も壊れたのにさ、それこそさ年末で余計にお金かかる時期なのに買いに行かなくちゃいけない。でももうこの掃除機も7年ぐらい使ったからよく頑張ってくれたよ。しょうがないね。行ってきます。見つけた？どうしようかね。いろいろあるね。なんかオーブンタワーもいいね。この前オーブンタワー買ってたじゃん。どれ？これ。でもこういうさ、ちょっともうスティックタイプがいいんだよな。これがうちは持ってるやつと一番近いじゃん。近いよね。オーブンタワーこのサイズしかも。でも重たそう。もう重たいのは無理。これが欲しい。いいね。これ知ってる？ここに戻ってくるとき、ゴミをここから吸い上げてここに入れてくれる。Super, c'est génial ça. すごくない？ C'est génial ça. Le prix aussi il est génial. これにしよう。OK. 良さそうじゃない？軽いし。Il est pas cher, il est léger. ね。 Par contre c'est tout petit quoi. Petit ね。 réservoir. あ？ Petit réservoir. うん、いいじゃんね。じゃあこれにしよう。ここはね、エレクトロデポって言って電化製品のストックのお店なんですけど、普通の電気屋さんで売り切れたものをこういうところで最後のストックとして売ってるようなお店です。ちょっと今から、クリスマスに着るみんなのお揃いのセーターをちょっと探しに行きます。いや、しーちゃんかわいい。入り口かわいい。あった。これ。ミニョンさ。ね、セミニョンは？でも子供の本当だ、かわいい。でも子供のサイズがあるかな、同じやつで。去年もここで買ったんだよね。あるじゃん。ローガン、エタン、シェーナ3人着れると思うよ。見して。かわいい。大人用はかわいいのいっぱいあるのにさ。かわいい。子供用がないんだけど。着てほしい？白鳥ミレーみたいになってもいい？これかわいいね。子供たちサンタ着るのもかわいくない？シェイナに似合いそう。ね。なんて書いてある？ラディンドゥノエル。かわいそう。ラダンドゥノエル。食べられるじゃん。かわいそう。ちょっと子供たちのやつが微妙だったので保留にします。他のところ見てね。あれバニー用じゃん。これバニー用じゃん。子供用じゃないやん。モデルさん。ね。でもこういうのつけたら可愛いかも。バニー嫌がるかな。もういいっけ。この前買ったね、靴下。じゃあ今から家に帰る間でちょっと時間があるのでドライブしながらジョミジョミトークをしていきます。大丈夫？はい。何の話する？ Vous aviez récemment on a fait une enquête sur YouTube, sur notre chaîne, pour demander effectivement qu'est-ce que vous préfériez voir. そう、アンケート取った時にね、みんながアンケートに答えてくれたのがやっぱり私たちの日常を見たいということで、このビデオはね本当に日常を撮影しました。仕事を早めに切り上げて子供たち迎えに行く前に電気屋さんに掃除機を買いに行ってっていう本当普通のね、本当に日常、マジでをちょっとシェアしてみたんですけど、どうだったかな。ちょっとコメント欄で教えてもらえるとなんかすごく私たちもビデオが撮りやすいので、ちょっとなんか
こういうところ見たいですとかいうのがあれば教えてください。やっほー、今日はジョニーくんが夜ご飯作ってくれてます。え？なんでそんなこと言うの？ママ？うん？マジシャン？今日はジョンのお得意料理ハンバーガーです。イエーイ。Merci John. Logan, Ethan, vous voulez fromage ou pas? C'est ça? Ça? Oui. Fromage carré? Ethan, toi tu veux fromage carré? わあ。ウリーイエーイ。つまみ食い。うん、おいしい。じゃあなんか T シャツすごい汚れてるよ。ああ、めっちゃ古いよ。ホームウェア。ホームウェア。おいしい？おいしいね。今日は金曜日の夜なので。ん？はい、シェイ。忙しいって。お腹すいた。お腹すいた？うん。Désolé madame。子供たちのできたらしい。子供たちのはこれなんかポワッソンでしょ。ロロじゃないじゃん。子供たちが魚フライ。魚フィッシュバーガーだって。シェちゃん。シェちゃん服で拭かないで。シェちゃんお手伝いしてんの？でもよくチェックしに来る。お腹すいた。だってお腹すいたもん。こうやってちょっと。もうでもちょっとつまみ食いしてる。美味しいじゃんだって。もう映画の準備していい？はい、どうぞ。携帯ここ。できる？ディズニープラスで見るの？うん。せっちゃん上手だね。上手のアシスタントだね。よくお手伝いしてくれるでしょ、せっちゃん。上手でしょ。さっきパパのところに来て、パパ手伝ってほしいよりいいの？大丈夫？一人で？後で。パパとママがせかして。じゃあ2つ食べんの？ハンバーガー。これ簡単。マジで。手を飲みたいか。ビール飲む？今日ビール飲む？いいよ。ビール飲もうか。いいよ。金曜日だし、いいよ。シロップ入れてほしい？ペッシュ。トボン。もう今もうせっちゃんさ、つまみ食いしすぎてお腹いっぱいなんじゃない？汚いよ、口開けると。もうね、ジョン、シェーナとローガンめっちゃつまみ食いしてるよ。もう持ってっていい？子供たちも食べていい？待ってよ。シネマナイトはみんな一緒に食べるでしょ、同じタイミングで。の大丈夫よ。できた？できた。パパやそっち？おいしそう。イエーイ。Et voilà. Ouais?
でさあ2人のポテト、フリット入れていい？ここに。はい、食べよう。じゃあ今から映画見ます。映画見ます。じゃあもうビデオ終わるよジョン。バイバイ言って。はい。じゃあね皆さん、チャオチャオ。